松本です。交通物のないよう、もう一度お手回り品をお持ちください。この列車は10時41分発、快速南小田行きです。この列車は全車指定席です。松本を出ますと、次は小高に停車いたします。ご乗車のお客様は、降りるお客様が済んでからご乗車ください。日和方面は5番線から10時40分発、普通列車高尾行きをご利用ください。名古屋方面は1番線から10時50分発、特急名古屋行きをご利用ください。松本電鉄観光線は7番線の新島島行きをご利用ください。まもなく4番線に終着の普通列車が